こんにちは。岩手県花巻市のカジパルです。これはエコーズです。ヒノキの香りの液体消臭クリーナーです。天井、壁、床、キッチン、トイレ、浴室、エアコンなどお客様のご要望に応じていろいろな場所で森林浴をお楽しみいただけます。お掃除のご相談、お見積もり無料です。お気軽にご連絡ください。